はい。皆さん、おはこんばんちは。今回は、リモートで、新キャスターにニュースをお願いしております。じゃ早速ですが、オリビアさん、よろしくお願いします。はい、了解しましたー。じゃ今回のニュースをお届けしますね。クレムリン、ドローン攻撃、ロシアの自作自演、米研究機関が分析、戦争への動員が狙いか。アメリカの研究機関は3日、ロシア政府が発表した、クレムリンに対する、ウクライナのドローン攻撃を、ロシアによる自作自演だ、とする分析を発表した。アメリカの、戦争研究所、は3日、クレムリンが、ウクライナのドローン2機による、攻撃を受けたというロシア大統領府の、発表について、戦争を国民に身近に感じさせ、動員するための条件整備、を目的とする、自作自演との見方を示した。具体的な理由として、ドローンがモスクワ周辺の、厳重な防空網を突破し、クレムリン上空で映像が鮮明に撮影される、状況は、可能性が極めて低い、と指摘した。また、ロシアの整然とした対応について、内部で演出されたものでなかったら、公式反応は、最も秩序なもので、あった可能性が、非常に高い、とした。さらに戦争研究所は、ロシア政府が、第二次世界大戦に勝利した、5月9日の戦勝記念日に近い時期に、この事件を、演出した、との分析も示した。今後、ウクライナ側が指摘する、大規模な反転攻勢を前に、ロシア側が自作自演による作戦や、偽情報を増やす可能性にも言及した。FNN プライム。まあでもこれって、わざわざ、戦争研究所、が発表しなくっても、ど素人の私らでもすぐわかっちゃったし、ネット民の多くの人も、そう思ってたよな。だよね、でも、こういう専門組織が突っ込んでくれたら、懐疑的に思ってた人も、やっぱそうかってなっちゃうから、発表の意味は大きいよね。そうだよな、これでもロシア政府ってやることが雑だったよな。自作自演がここまで下手なら、特撮映画なんて、ロシアじゃ作れないよな。そうだよね、まあロシアの特撮映画って、聞いたことないけどね。それよりこの事件以降、ロシアは報復措置を、何も発表してないけど、どうしたんだろうね。そうだよな、西側の反応を見てると思うけど、あまりにも偽装工作が雑で、見破られちゃったから、沈黙してるだけ、だと思うけどな。そうかもね、ひょっとしたら今度はバレないような工夫をして、またやっちゃう可能性もありそうだけどね。そうだよな、なんか一部で、核を撃つ口実にするとか、ネットじゃ囁かれてたけど、戦争研究所、はそれには、触れてないとこを見ると、過剰な刺激を与えないよう。配慮してるのかもな。そうかもね、ここで核を撃つ口実だって突っ込んじゃったら、引くに引けなくなったロシアが、ガチで撃っちゃうかもしれないから。わざと指摘しなかったかもね、ブフ。そうかもな、じゃ、ちょっとだけ、ネット民の声を聞いてみようか。落としどころはそんなとこだな。岸田、何か言われてんぞ。ゼレンスキー大統領案56前の偽旗作戦ってところか。ロシアに友人いるけど、都市部はいたって戦争前と変わらないみたいね。毎日ウォッカ片手にコザックダンスしながらテトリスしてるって言ってた。岸田襲撃の自作自演で愚民の支持を集めようとしたやり方に学んだのかな。これをやって対戦中の日本みたいにはならんだろ、わら。オンライン招集令状で楽ちん。クラッカーじゃねえんだからパーティとはいかないか。ロシアの反乱分子にやられたとか言いたくはないか。ウクライナが勝っちゃうからね、まだ売り物がある。そういうことか。国内レジスタンスの仕事という情報もあるようで、どっちみちウクライナとは直接関係なさげ。やっぱ自作自演だったか。俺の味方と同じやな、徴兵のための自作自演。旗狙って宣戦布告とはワンピースかよ、わら。薄汚い真似ばかりしてるな、ロシアは。
本丸に攻撃食らうって、メンツ丸つぶれな気がするんやが。なんか、ロシアもやることがせこいよな。だよね、オンライン招集をはかどらせるためって。せこすぎだよね、ふふ。だな、それじゃ今回はこの辺でおしまいです。ご視聴ありがとうございました。